それではこれから前回の動画で説明させていただきました疲れないタイピング練習を実際にやっていきたいと思います。タイピング練習ソフトとして ICT プロフィシエンシー検定のホームページからダウンロードしたこちらのソフトを使用したいと思います。こちらのソフトは100点満点で表示してくれるので記録がつけやすいかなということで選びました。記録ですが、こちらにですね、5回、タイピングの練習を記録して、そのうちの一番いい点を、プロットすると。で、次の5回、の最高点をまたプロットするというような方法で、取っていきたいと、記録を取っていきたいと思います。で、実際に本当に記録が上がっていくのかなというのを確かめていきたいと思います。で、またですね、キーボードはできるだけ見ない方がいいだろうということで、キーボードは見ない代わりに、こちらにですね、こんな風なキーボードの絵を、ディスプレイに貼り付けました。で、こちら見ながら、練習していこうと思います。では実際にやっていこうと思います。はい、1回目が終わりました。得点は、68点ですので、68点を1回目に記録したいと思います。で、こんな感じで、やっていきたいと思います。疲れないタイピング練習を55回やってみたところです。疲れないといっても、正確には疲れにくいということですから、5回練習したら少し休んでというやり方で、現在4日目になります。私自身はですね、50歳を超えた老犬でして、70点ぐらいが、自分の限界かなと思っていました。で、練習をですね、始めて1日目でですね、なんとか80点を超えて、2日目、3日目ですね、90点台が出るようになりました。で、3日目の最後に、90点切って終わっているんですが、4日目ですね、95点が出たという結果です。で、今回の練習で気をつけたことが、3つほどありますので、そちらをちょっと述べさせていただきたいと思います。1つ目はですね、早く打とうとは思いませんでした。練習回数と点数が比例するのかという、実験だと思いますので、とにかく気楽にやりました。2つ目としてはですね、途中からなんですけど、文章を声に出して、タイピングの練習をしていました。文字からですね、単語の、音をですね、指が覚えてきて、打てるような変化を感じることができました。で、3つ目なんですけども、停滞したりですね、
時にはこう下がったりするところが、見受けられました。でこちらプラトー効果というふうに言われているものらしいんですけれども、飛躍する前に、起きるということを、知識としては知っていたんですけれども、実際にこう落ち込むと本当に気分も少し落ち込むんですが、その後にですね、本当にこう飛躍するという場面も見られたので、そちらは素直に嬉しかったかなと思います。この続きをですね、もし、ちょっとやってまた動画にアップすることができたらなというふうには思っております。ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。